さあ本日はこちらのもともと60馬力のワゴン R MH22S マフラーを変えてもエアクリーナーを変えてもそんなに大して速くならない60馬力のワゴン R をブーストを上げてプラス15馬力を目指したいと思います。マーブラックノリオ TV 驚きを届けるちゃんたちの情熱どこまでもベーション。さあそして今回取り付けるブーストコントローラーはこちら、何十年も前のブリッツのデュアル SBC となります。デュアルソレノイドバルブでブーストのレスポンスも抜群です。一見配線がいっぱいあるように感じるんですけども、実はこのブーストコントローラーって取り付け簡単です。このホースは車体の方のブーストの圧を測るためのホースとなります。そしてこっちのエンジンルームの方につけるこのソレノイドバルブに関しましては、インとアウト、インはタービン側、そしてアウトの方はアクチュエーター側、これをつけてエンジンルームの方は完了です。そして車内の方に引き込む配線に関しましても基本的にはこういう風にカプラーになってるだけです。そしてこれはこちらのカプラーはこのソレノイドバルブにつけるだけで、このカプラーもこの本体につけるだけであって、別途でつなげるこの赤と黒の配線、これは車体側のアクセサリーのプラス電源、そしてこちらはボディアースを取ればもうこれだけで作動します。そしてこのコントローラーの方もこちらの大きいカプラーの方をつければこっちはもう使わないのでもうこれだけで完了です。配線の引き回しが大変なだけであって基本的にはこのブーストコントローラー自体の取り付けは至ってシンプルです。これをねこれから取り付けていきたいと思います。まずはこの車両のエンジンルームを開けてグリルとバンパーを外したいと思います。はい、これでグリルとバンパーの方が取れました。そしてなぜバンパーまで外したかというと、このソレノイドバルブを純正などはここについているんですけれども、エンジンルームのところにつけると他の作業がしづらいとかがあるので、私はソレノイドバルブをここに設置したいと思います。そしてこのソレノイドバルブからタービンのところまでのつなげる配線に関しましては、これは説明書にも記載されている通り1メートル以内で配線の長さを抑えるようにしておきましょう。そしてまずは私はこちらに取り付けたいと思います。こんな感じでちょっとここに隙間がありすぎたのでワッシャーをいっぱいいいサイズがあったのでこのワッシャーをいっぱいかませてスペーサー代わりにしました。このような感じでつけたいと思います。はい、こんな感じでしっかりとついたかなと思います。そうしたらここのインとアウトのタービンとアクチュエーターにつなげるシリコンホースをつなげます。ちょっとこれ動画的に見づらいのでこの本を外しちゃいます。自分でやる場合なんかはここは別に外さなくても多分作業はできると思います。そしてこれが M ターボの下級関係の配管になります。どうやってつなげるのかと言いますと、アクチュエーターから2本のホースが出てます。私の場合はここの上の部分を配線を外して途中でめくらをします。さらにこっちのアクチュエーターの下側に先ほどのソレノイドバルブのアウト側、これをつなげて、そしてこっちの奥にあるタービン側のホースのところに関してはソレノイドバルブのイン側を挿します。そして純正のね M ターボに関してはリサーキュレーションバルブ、要は純正のブローオフがついてません。 M ターボはブローオフレスなので一応ここに配管がこっちの純正のソレノイドバルブにつながってるんですけれども、これを M ターボの場合はと捉えてください。 M ターボの場合はここにめくらをします。 S ターボや DI ターボはおそらくここに純正のソレノイドバルブがついてると思います。その純正のソレノイドバルブからホースが1本出てるんですけども、それに関してはこちらをたどってってここのバキュームホース、こちらの方につなげてください。じゃないと S ターボや DI ターボはブーストコントロールがちゃんとできません。いいですか、これ区別しといてください。 M ターボはここのタービンから出てるパイプのホースの部分はめくらです。 S ターボと DI ターボはこちらのバキュームにつなげますので、これの区別はしっかりしといてください。
そしてこの純正のソレノイドバルブもこの抜いたやつを反対側のところに刺すなりしてめくらをしてくれればと思います。あとはここに刺さってる純正のカプラー、これもブーストコントローラーをつける場合は外しちゃって結構です。言葉だけじゃわからないと思うので、実際に作業をやって作業手順と結果をしっかりと見せたいと思います。まずはこの排気音センサーのカプラーを外しちゃいましょう。関係ないんですけども、この排気音センサーのカプラーがちょっと邪魔なので外します。これを外したらここのカプラーを抜きます。これ純正ソレノイドバルブの配線です。これ抜いちゃいます。これは使いません。ここの配線をこの純正ソレノイドバルブのアクチュエーターから出てる配線を外します。そしてこちらの M ターボはブローオフがついてないので、パイピングから出てる配線の部分を抜きます。抜いたらこれは蓋しておきましょう。何も機能しないんですけども、ゴミとか入らないようにホースで塞いでおくのがいいと思います。そして先ほど言った通りこちらはめくらをするんですけども、ちょっと今材料がないのでこういう風にホースを刺して、そしてここにちょうど穴が塞がるようなボルトかなんかを刺してめくらをしたいと思います。こんな感じのめくらホースを作りました。それでこちらに刺します。これでめくら完了です。そしてここのアクチュエーターの上側、ここもめくらをします。本当もうこんな感じです。この見栄えが嫌な人はこのサイズのキャップを使えば塞げます。ただそのキャップ以前に使ってたんですけども、結構しっかりとしたところで買ったんですけれども、穴がすぐに開いてしまって火球が漏れてしまいましたので、それなので私はこっちをあえてやってます。そうしましたら残るところはここのアクチュエーターの下側とタービン側の配管、そこにソレノイドバルブのインとアウトをつなげたいと思います。はい、ではこんな感じで配線をつなげました。こちらのイン側の配管をライトの下を伝ってここを通ってってタービンの奥の方の配管につなげました。そしてアウト側の配管をまた同じように通っていって、これをアクチュエーター側の方につなげました。それでこれが終わったらですね、配管関係は基本的には OK なんですけれども、この配線、車内に引き込む配線をつなげてですね、またエンジンルームのところをはわして通っていきたいと思います。そしてユニットの方からここのバキュームホースにつなげる配線もありますので、そちらもねつなげたいと思います。はい、それでちょっと豆知識というか気をつけてもらいたいのが、このブリッツのブーストコントローラーでこのバキュームの配管をつなげるこういう金属のものと樹脂のものがあるんですけども、もし中古で購入する人なんかはこういうのもちゃんとついてるかどうかっていうのを確認してください。これちなみにこっちはそんなに高くはないんですけども、こっちはね 2,3000 円するんで非常に高いです。なのでこれちゃんとあるかどうかっていうのを確認しておいてください。じゃないとブーストコントローラーの値段プラスこういうアダプターを購入する値段もプラスアルファでついてきますので、これ十分気をつけてください。これをですね、この細い配管にかまして取り付けていきたいと思います。さあこれでですね、車内への配線の引き込みの方完了しました。こちらの配線をライトの後ろを通して、そしてこの配線ですね、これをずーっと純正の車両の配線の元にたどっていくような感じにして、だいぶね見づらいんですけれども、この車内のね後ろの方に引き込みが完了しました。そしてこちらのバキュームの配管もシリコンホースをですね新調して新たに長さを合わせて作りました。これは内径4パイのシリコンホースを使ってます。ちなみにこちらのタービンの方は6パイの配管となります。そしてバキュームの配管とユニットの方の配管、これをこちらの車内の方に引き込んで、こちらの中から出るね、今このバキュームの配管とこちらのカプラーの方が車内に引き込まれました。これをまたレイアウトをしてユニットの方を設置したいと思うんですけども、このユニットをねどこに設置しようか今検討しております。よくありがちなのがここなんですけども、なんかちょっと違うかなと思うんですよね。
こことかこことかも思うんですけども、なんかいまいち嫌なので、ここがいいのかな。この中にしまい込んで、基本はいじらないので、設定が終わったらそれなので、ここにしようかなと思います。それではまた配線の引き込み関係取っかかりたいと思います。はい、ということで無事にブーストコントローラーの方取り付けが完了しました。一応ですね、配線の方も全て通しまして、先ほど引き込んだ配線を本体の方に接続して、なんとかうまく隠したかなと思います。電源はですね、こちらのフューズボックスの志願ソケット上段右側2番目のところからちょうど配線引き込んでたものがあったので、そちらから引き込みました。そしてボディアースはこちらのアクセルペダルの固定ブラケットのところにボディアースを止めました。さあ、それでは実際にね、エンジンをかけてみてブーストコントローラーつくかどうか試してみたいと思います。はい、じゃあ無事にちゃんとつきましたね。こちらはチャンネルをね4段階調整できますので、これをですねゆくゆくセットして次回の動画にはブーストを上げたらどれぐらい変わるのかというのを実際に走行して試してみたいと思います。今回はね、こちらの取り付けのこちらのブリッツのデュアル SBC のブーストコントローラーをワゴン RMH22S に取り付けるとどうやって取り付けるのかというのを配信しました。ということで次回走行動画お楽しみにしていてください。それでは皆さんまたお会いしましょう。さよなら。夜の峠を駆け抜けるワゴンあるカスタム入ってる新鮮な音が開き渡るライバルたちを刻みピンとカンタカンなカンカン心臓が高てるこの瞬間アクセル踏み込む速さ壁を切ってしむこの道ダイナミックなビートに乗せて輝かんが体を包むシェンリの光が見えるこの瞬間を感じて急上昇する新鮮な音紛とするビートが心を打つ峠のジャエットなく夜の闇を切り裂いて真理をつかむその時までこの走りを止めないでライバルたちの背中を追い越し自分を信じて突き進め夜空に星が遠くエンジンの音が弾く街仲間たちが応援してる一緒に夢を追いかけようスピード感が溢れる心の中の炎が燃えるこの瞬間を永遠に夢の中で走り続けろ急上昇する新鮮な音紛とスピードが心を打つ峠の王者へと巻く夜の闇を切り裂いて急上昇する新鮮な音紛とするビートが心を打つ峠の王者